西海町は、1955年から2005年まで、長崎県の西園木半島北部にあった町。西園木郡に属していた。2005年4月1日に、大瀬戸町、西比町、大島町、佐戸町と対等を合併し、西海市となった。旧役場は、西海総合支所となっている。古東灘と佐世保湾に面する西園木半島北部を町域としていた。 南西は、大瀬戸町、南東は、西秘町に隣接し、大田和地区から、大島町へ通じる大島大橋がかかる。また、佐世保湾に面する北東部は、佐世保市佐世保港につながる航路があり、横瀬地区には、米海軍用地もある。町域は、玄武岩室の溶岩台地からなる。海岸まで丘陵地が迫るが、西その義半島の中、南部よりは、比較的標高が低く、 起伏も少ない。商用樹林や杉木の木林が広がり、集落周辺では、みかん畑をはじめとした農耕地や畜産に利用されている。また、綿工地区は、陸啓島で、佐助の上に集落が立ち並ぶ。主な山は、白岳、国蔵山、主な河川は、平川、湯の木川、江川っ川、伊佐の浦川、綿、高川、高知川、木場川がある。 北部の横瀬浦は、1562年に平戸港に次ぐ海外貿易の窓口として開港したが、宗教上の対立から翌年に焼き打ちされた。以後貿易港は、福田移り、1570年に大村住忠によって長崎港が開港された。横瀬は、史跡公園として整備され、港入り口の鉢の小島には当時と同様の白い十字架が復元されている。 佐藤行政区域とする。旧面、高村、旧七鎌村は、大技なし、旧瀬川村は二大寺を設置していた。1955年から1957年の西海村時代は、佐藤の名称に、旧自治体名、面高、七鎌を冠していたが、1957年の西海村発足時に、旧自治体名の干渉及び瀬川村の大技を廃止。 里のみの表示となった。ありがとうございます。